皆さんこんにちは、無課金プロスペース研究家のフォルテです。さあ今回は TS 第3が間もなくね、まあ、25日からだと思うんですが登場というところで、3段のランキングを走るべきかガチャを引くべきなのかについて解説をしていこうと思います。でランキングを走る方はね、実際の走り方、ね、3パターン主にあると思いますので、まあ、それはどれを選ぶべきか、メリットデメリットを話しますので、自分に合ったものをね考えていただければなと思います。で最後、まあ、エキサイティングね、40連目以降まだ引いてないので、これで60連目まで引いて終わろうかと思いますので、ぜひお付き合いください。このチャンネルでは無課金初心者の方向けにプロスピ役立つお得情報など発信していますので、よければチャンネル登録、グッドボタンお願いします。ではやっていきましょう。ということで早速 TS 第3弾、ランキング走るべきかガチャを引くべきかという話をしていこうと思います。結論から言っていきますと、ガチャを引くのは NG、欲しい選手がいいならば基本はランキングを走ることが必須といった感じになります。これはガチャシステムが関係しておりまして、まあ、皆さんお分かりだと思いますが、例年3段では自チーム確定のシステムなどがありませんので、欲しい選手がいた場合のガチャでの狙い撃ちっていうのが非常に難しくなっております。なので確実に手に入れるためには、ランキングイベントでランキング報酬で S ランク選択契約書かな、 TS の S ランク選択契約書をゲットできる順位に入ることが重要となっております。でもしどうしても時間がないっていう方ですね、ランキング走る時間もないし、そんな体力もないよっていう方、そういった方は、TS の狙い撃ちスカウトっていうのが、その TS が終わった後に直後に来ますので、まあそれを引いてみてください。そっちの方が狙いを当てる確率が圧倒的に高くはなっております。ただ、こちらもね、確定があるわけではないですし、もうどうせ狙い撃ちといっても、まあ、ガチャを引く回数に関しては基本100連以上覚悟しておかないと怖いかなと思いますので、まあ、よっぽど課金がね、しっかりできる方じゃないと、ガチャでの狙い撃ちっていうのはやめた方がいいのかなと思っております。で、TS 第3弾に関してはランキングの中でも非常に競争の激しいランキングの一つかなと思っておりまして、まあ、TS 1弾よりかも、まあ、今年は結構1弾緩かったんですけども、それ以上にね、激しいことが予想されます。おそらく今年で言うと TS では一番激しいね、ランキングになるからと思いますので、まあ、特に初めてランキング今回挑戦しようと思ってるっていう方だと、まあ、やめた方がいいかなって感じで、もう地獄見るっていう感じだと思うので、走り慣れてる方がどうしても欲しい選手がいたら走る段みたいな感じの認識でいてください。でガチャを引いてなるべくね、皆さん走っていってください。もうこれは何かしら必ず引いてください。ガチャを引くことで今回のイベントではイベントボーナスがつきます。そのことによってイベントの進みが良くなるっていう効果がありますので、まあ、しっかり馬力をつけておかないと、まあ、加速力の差でね、まあ、終盤でもしそのボーダーラインで他の人に追いつかれてしまうと、最終日ってものすごいボーダーの上がり方、みんなスパートかけてきますので、追いつかれちゃうともう追いつけないっていうことが起きてしまいます。まあ、最低限のパワーをね持ちつつ、早めの先行策、まあ、大逃げをしていくっていうのが理想になっていきます。でガチャの引き方のパターンとしては3通り主に挙げれるかなと考えておりまして、1つ目が通常の TS のガチャ、これを30連して速攻ね、イベント初日から GO っていう感じの走り方ですね。これが最もエナジー消費が多くなってしまうんですけれども、一番楽なやり方、時間のかからないし体力的にも楽なやり方となっています。それでも十分大変なんですけどね。で2つ目のパターンが TS のガチャ10連だけして走るっていうパターンで、途中で A ラン確定ガチャ、おそらく次月曜日に、ね、来ると思うんですけれど、 A ラン確定ガチャを、まあ、そのイベントボーナスがね10人ついてると思うんですが、その10人の枠で A がいない場合はその分足りない分で A ラン確定を引くっていう感じですね。ボーナス対象の選手が全員 A ランク以上っていう感じで揃えられたら OK っていう感じのやり方です。まあ、これがまあバランスいいっていう感じですね。30連に比べるとエナジー消費がまあまあ少なくめになっていきまして、まあ、ただちょっと楽さで言うと少し大変になるみたいな感じです。で最後3つ目のパターンが、まあ、時間と体力があるならば一番おすすめしたいんですが、 A ラン確定5連をして GO っていうやつですね。まあ、このやり方に関してはエナジー消費が最も少なくなるやり方だと思っておりますが、一番大変ですね。ボーナスがつくのがその月曜日以降になってしまうので、まあ、それまではあんまり走らないことをおすすめしたいっていうところで、まあ、加速力が高まるのが遅くなる、しかも、まあ、その上がる幅がね、あんまり大きくないっていうところで、ちょっと大変にはなっていきます。まあ、ただし、やっぱりエナジー消費ではもう圧倒的に少なくできますので、まあ、これが一番おすすめではありますが、まあ、ちょっと大変そうなので、まあ、僕、慣れてる方でもね、まあ、とりあえず10連して GO がおすすめかなとは個人的に思ってますかね。もう取り逃しだけは一番良くないので、まあ、2か3で基本は考えてもらえばっていう感じですね。1の30連に関しては一応 S ランクの TS 確定が1回だけチャンスがね、確定であるので、まあ、そこのワンチャンスにかけてみたい方ですね。もうランキングもしかしたら走らなくて済むかもって思いたい方は、まあ、それの引きと、まあ、累計契約書の引きですね、それをどっちも見てから、それで仕方なく走るみたいな感じにすればいいかなって感じです。まあ、ただやっぱ当たる確率は難しいとは思いますので、まあ、基本はそこでのね引きは期待をしない方が、まあ、リスクがないと言いますか、エナジー消費が少なくなりやすいと思うので、2番か3番が基本的にはお勧めしたいところになっております。
10連だけでね A ランクそのボーナス選手10連以上ね作れるのかっていうところなんですが、一応イベントの契約書とかね累計報酬でランダム A の TS とか自チーム選択か選択の TS の A ランクとかゲットできるので、まあその辺含めると結構埋まっちゃいます。10連だけで埋まっちゃうよっていう人もいたりとかしますし、いなかったとしても A ランク確定5枚引けばまあ普通に足りると思うんです、そこは気にしなくていいのかなって感じです。でせっかく僕ウマ娘やってるので、まあ、ちょっとなんかランキングイベントのイメージというところで、まあ、そんな意味はないんですけど一応紹介していこうと思います。でこのパワーのステータスのところですね、ガチャ引いてボーナスが高い人ほどこのパワーっていうステータスが高いと思ってください。このパワーが高いほど加速力が上がるっていう感じになっております。まあ、なんでそのパワーの少ない方、ガチャをあんまり引いてない方だと、もうとにかく逃げ先行を頑張ってくださいっていう話ですね。もういかに最初からその自分の体力じゃないや、なんて言うんですか、もうその最初から距離を出しておくっていうことが大事なんで、ボーダーギリギリを常に攻めて走るっていうのだけやめてってください。例えばボーダーが、なんだろうな、2万円だとした時に、まあ毎回ね、毎日、あ、俺今1万9000円だ、あ、今1万8000円だ、あ、ギリギリ大丈夫だ、みたいな感じで、そんな感じでずんずん進んでいって最終日に行くのが最悪のパターンになります。まあ、っていうのもやっぱ馬力の差ですね。このパワーの差があってしまうと、まあ、ボーナスが差がね、あってしまうと、追いつかれたらもう追いつき返せないんですよ。差し返すことができないんですよ。こういう危ないね、この赤いやつがパワーの高いやつだと思ってもらえばなと思うんですけど、この30連以上引いてる人みたいな、そういうイメージしてもらえばいいと思うんですけど、追いつかれたらほんと差し返しができないっていうことになってしまうので、最終日ね、なんか、昼から触らず、朝からね、触らず置いていたら、なんか気づいたら3枚になってたとか、そんなこともザラにありますので、順位であんまり決めなくていいので、まあ、ある程度最終ボーダー予想とか僕自身もやりますし、ざっくりね、そのボーダー予想近辺にも最初から行っておいて、最終日触れない方は、もうそれよりもかなり余裕を持ってね、そのボーダーのポイントで見てもらうといいかなと思うので、はい。順位で考えるならば相当楽をしておくっていう感じで考えてください。また詳しくはイベントの解説動画出していきますので、よかったらそちらもね見ていただければなと思いますので、チャンネル登録よかったらお願いします。ではガチャの方行きましょう。さあ、そういうわけでですね、まずは累計契約書の S ランクから開封していこうと思います。この60連目を待ってたのはもう超超念のためなんですけど、ここでね、60連目引いた後でこの累計契約書の S でね、もし狙いが被るっていうことを避けたかったので、まあ数パーセント 2% とか 1% とかそういったレベルだと思うんですけど、まあそれを避ける意味で引きました。さあ、狙いは来るのでしょうか。佐野選手、おー、いい選手来ましたね。これはいいな、ありがとうございます。まあ、エキサイティングカブレなかったので、まあ、無駄な心配でしたけれども、まあ気を取りなしでね引いていこうと思います。というわけで大事な大事なエキサイティング2段、残りのね40、50、60を引いていきたいと思います。で、まあ例のごとくまた枠の拡張、穴押しすぎ、はい、枠の埋めをしてからガチャを引いておきます。これをすることによってプレゼントボックス禁煙なしに送ることができるので、選手枠の圧迫を防ぐことができます。まあ一応毎回質問されるので理由は質問しております。枠の拡張とかに関してはね、迷う方はこちらの動画よかったらチェックしてみてください。概要欄にリンク貼ってますというところで、 S ランクが来ない。 S ランク来てくれ。ちょっとほんとね、エキサイティング 1,2 段の引きが今のところ確定外で S1 枚だけかな、結構渋いんですよね。もう自チーム確定の60連目にしか意味がないみたいな感じになっておりますけれどもね、まあ、A ランクが、ガッポガッポ来てくれれば、全く文句は、ないんですけどね。はい。おお、正隆さん。いや、ね、僕ね、これ引く理由が、千賀投手の A が欲しすぎるってのもあるんですよね。もう僕、まだ超2なんですよ、未だに。全然 A に縁がなくて、はい。というところで、いや、ここで来てこないときついな。狙いは山田選手、吉田選手。で、まあ、宮西投手を、60連目なんで、まあ、その3人なんですよね。 25% S が来たら 25% で狙いが来るんですけど、いやー頼む、 S 来てくれるかな。いやー超怖いな、あれだ、飛べ、ちょー厳しい世界だな。オッケーオッケー、 A ランクはいいよ。 A がたくさん来れば文句ないんだ。いや来ないねー。いやー皆さんは結構神引き報告よくいただいておりますが、こういうの見てるとね、ほんまかっていつも思いますね。ほんまかって、ほら、関西人じゃないの言っちゃった。はい、ね。いやー、ちょっときつい。60連目で2枚引きが来ないと、マジできつい。まあ、ただ、それでも宮西投手は、リアタイ勢だったら絶対取るべきだと思います。もう60連目で、A が1枚もなかったとしても取ってもいいんじゃないかぐらいですね。ほんと結構質問来るんですが、はい。リアタイでは唯一無二なんで、で、能力下がってしまうっていう可能性が高いっていうのもね。相まって、リアタイ勢だったら絶対取るべき。ただ、リーグ勢だったら、この引きだったら、引いて損したっていう話になっちゃうと思うんで。
2割引きしてくれ。いやあ、なんか気持ちいい演出が来ましたけどね。10チーム確定だろうが、それはもう分かってるんですよっていう話なんで、はい。いや、ちょっと待って。悲しいな、これ。だったらセレクション引きたくなるよって話ですよね。いやー、はい。というわけで、お迎え見に行きます。宮根召集。いらっしゃいませ。ありがとうございます。いやー、これからめっちゃ活躍してもらいましょう。はい。さすがに今年はリボンね、リアタイの大会で取ろうと思ってますので、よろしくお願いしますというところで、はい。こんな感じで以上にしたいと思います。普段は無課金初心者の方向けにプロスピリ役立つお得情報を発信しておりますので、よければチャンネル登録、グッドボタンお願いします。そしてツイッターでは一部に発しない最新情報補足のツイートとかしておりますので、よければそちらもフォローしてみてください。はい、本日もね、皆さんの飯馬動画になれたかなと思いますので、はい、高評価もよかったらお願いします。ではご視聴いただきましてありがとうございました。